おはようございます。1日1分社長のネタ帳。本日は、人は見た目が9割というテーマでお話したいと思います。第一印象が大事だというふうに言われています。ですので人は見た目が9割です。しかし、別に高い服、なんか派手な服がいいというわけではありません。清潔感があり、サイズが合っていて、TPO をわきまえている、そうした服装で、人の前に出ると第一印象が良くなりますよということが、今日言いたかったことです。今日はこの後、お客様の会社で、見た目研修ということで、コンサルタントの方々がお客様にどうやって見られたらいいのかという研修を行います。私も今日は、一丁羅でやってきました。とても楽しみです。皆様も、見た目について、意識を向けてみてはいかがでしょうか。